第10回飯山市議会議長杯争奪少年野球大会が開催されました。先生、我々選手一同は日頃の練習の成果を十分に発揮し、目の前のボール一球一球に集中しプレーをすることを誓います。平成29年5月28日選手代表都会少年野球クラブ主将上原大和。大会は5月28日に1回戦と準決勝が行われました。飯山小ファルコンズ、戸狩少年野球クラブが決勝へ駒を進めました。決勝戦は6月4日、少年野球では初めての試みとして飯山市営球場を会場に行われました。試合はこれも初めての試みでアナウンス付き。試合に先立ち、両チームの選手紹介も行われました。田中レイヤ君、背番号7。1回の表、戸狩少年野球クラブの攻撃は2アウトからレフト前ヒット。高めの呼吸を逃さず捉えました。すかさず盗塁。ここで見事にセンター前へタイムリーヒットが出て、戸狩少年野球クラブが1点を先制。これも高めのボールを逃しませんでした。1回の裏、戸狩のエースは2者三振を含む三者凡退に抑える好調な立ち上がりです。2回の表、戸狩はワンアウトから右中間へツーベースヒット。戸狩はどのバッターも触れています。続くバッターもセンター前へヒットで三塁一塁。やはり力強いスイングです。すかさず盗塁で三塁二塁。ファルコンズはツーアウトにしますが、センターへタイムリーヒットを打たれ2対0とされます。体をいっぱいに使った素晴らしいスイングです。ファルコンズは続くピンチを固い守りでこの回を1点でしのぎます。その裏、ファルコンズの攻撃、フォアボールのランナーが三塁に進んでパスボール、ノーヒットで1点を奪います。4回の表、戸狩は先頭が三遊間を破って出塁。すかさず盗塁。ここでキャッチャーがこぼしたのを見て三塁へ。キャッチャーからの送球がそれて、ランナー一気に帰って戸狩1点を追加。4回の裏、ファルコンズはフォアボールのランナーを一塁に置いて右中間を破るタイムリーツーベースヒット。一塁から一気に帰って1点差とします。腰の据わった見事なバッティング。ここでショートへのゴロが内野安打に。一塁送球の間に走者が三塁を狙い、焦った一塁手の送球がそれてファルコンズ同点に追いつきます。さらにバッターランナーも三塁へ、一気に逆転のチャンス。ここでピッチャー踏ん張って三振を取りますが、振り逃げとなって三塁から走者が帰ってファルコンズが逆転です。最終回の表、追い詰められた戸狩は先頭がライトオーバーの三塁打。すぐに同点のチャンスを作ります。ワンアウト後、見事にセンター前タイムリーヒットで同点。これも力強いスイングでした。さらに三塁内野安打で三塁一塁、再び逆転のチャンス。盗塁で三塁二塁。ここで好走塁で戸狩再逆転。さらに満塁としてライト線へポトリと落ちるタイムリーヒットで2点差とします。これも思い切りの良いスイング。さらに満塁から押し出しのフォアボールで3点差と大きくリード。最終回のファルコンズの攻撃を三者凡退に抑えて、戸狩少年野球クラブが見事に逆転勝ちで優勝に輝きました。ありがとうございました。
第10回飯山市議会議長杯争奪少年野球大会の結果はご覧の通りです。とがりは2大会連続の優勝です。飯山市早起き野球大会は第4節のゲームからアトムス対グリコ小沼の対戦をお届けします。1回の裏、アトムスの攻撃、ツーアウトからセンターオーバーの三塁打が出ます。低めのボールをパワーで飛ばしました。しかし4番が打ち取られてノースコア。3回の表、グリコ小沼の攻撃、ワンアウトからフォアボールで出塁します。このランナーを手堅く送ってスコアリングポジションへ。ここでラッキーな内野安打が出て一塁三塁とチャンスが広がります。一塁ランナーが飛び出してピッチャーの二塁への悪送球を呼び、三塁からランナーが帰ってグリコ小沼が1点を先制します。さらに6回の表、グリコは2アウトからフォアボールで出塁。ここで迎えるバッターはアトムスを抑えているピッチャー。自ら打った打球は右中間を深々と破って一塁から一気に走者を返してグリコが2対0とリードを広げます。時間で最終回となった6回の裏、アトムスは先頭が内野安打で出塁。ここで牽制球をそらしてランナーは2塁へ進塁。続くバッターの内野安打で3塁1塁とチャンスを広げ、ここで初回に3塁打を放った3番を迎えます。盗塁で3塁2塁一打同点。ここで見事にアウトコース低めを右中間へ運びます。2人が帰ってアトムス同点とします。初回のパワーヒッティングに続いて今度は技ありの一打。ランナーは3塁、さよならのチャンスにバッターは4番。ピッチャーも最後の気合を入れます。ここで4番が放った打球はポトリと落ちてアトムスさよなら勝ちです。一言、一言。いや、今日はどうしても勝ちたかったんで、最後に行って頑張ったです。ありがとうございました。グリコ小沼、エースの活躍が報われずに逆転負け。6月7日現在の順位はご覧の通りです。